い、ダイナランドです。ナイターの頂上ですね。これ、アルファライナークワッドリフト降りて、右側は行けません。ノンカットで喋っていきます。もたついたり、カミカミだったりするかもしれませんが、ご了承ください。さっきまで GJ が喋っとったから、カメラスタートしたら、いきなり音楽が、流れてきて、著作権うるせえで、ちょっと移動したいと思いますんで、向こうには行けないですね。パラダイスなんだって、パラダイス、で今日は、スノーボードを履いております。俺ね、午前中寝とったんですよ。あ、今日がいつかっていうと、12月、なんで噛むんだなんで、もうボケ取るかな。12月のね、20日、月曜日、12時50分ぐらいだね。昼時だね。ほんでね、さあ、どうしようかな。コースを案内していこうと思います。で、雪質ね、こんな感じ。こんな感じっても、俺もまだ知らねえんだ。行くよ。見とってよ。こんな感じ。あのね、さっき DJ が言っとった通りだわ。ポンポン跳ねる、体力奪われますよって言っとった。その通りだわ。で、なんでこんな感じになるかっていうと、まあ俺も下手だっていうのもあるんだけど、あの、このさ、昨日、土日、このふかふかのさ、あの、パウダー液だったんですよ。これわかります？これほら、パウダー液。これ、パウダーでしょ？ね？パウダーでしょ？あの、パウダーなんですよ。ほら。パウダーだったんですよ。で、そこに小雨が長時間降ったんですよ、多分。で、染み込んでるんですよ、こうやって。ってことは、この凹凸、昨日のパウダーの状態だったんですよ。その形のまま固まっとる、緩く固まっとるんですよ。あ、カチカチじゃなくて、緩く固まっとるんですよ。だから、ボードが、その、形状の通り滑らないと、ボードで形状を、こうやって削れないんですよ。わかる？語彙が貧困でごめんね。で、ガス取るわ、これ。雪じゃないよ、これ。ガス取るのね。雪は今降ってません。でね、今日の天気予報はね、雪だったり雨だったりっていうことらしいですわ。はあ、さあ、じゃあ、ちょっと滑ってみ、見ましょうかね。で、コースはね、まあいいや、それは後でいいよ。くぜ。トントン跳ねる。この辺もさ、パウダーだったんだよっていう感じじゃない？わかる？パウダーって分かる？これ。わかります？パウダー雪に、小雨が長時間、染み込んだっていう感じだね。まあそんな雪ね、体験してみたい方、体験してみたらどうでしょうか。まあなかなかね、あれだね、こけても、痛くない、ケチパッドはいらないレベルだね。あの辺とか、俺、ちょっとレギュラースタントしたんですね。ちょっと、そこのせい、ここのさ、あの、デコボコ、クロカンチックなとこ、ここも楽しいわ。多分、上手い人はね。俺は下手だね。重たいね、重たい深い気になってる。ここね、そういうの練習したい人？練習したら？どう？俺はちょっとチャレンジしてみよう。ほら重い。あのさ、あ、ちょっと待って、はまった。あ、よかった。はまった。重たい。重たい深い息を、上手にね、蹴散らして、ターンする練習、身につけたいなって思ってる人、どうですかね、これ。試してみたら。ほんでさ、明日の最低気温ね、火曜日ね、マイナス、3度。最高気温は忘れた。だから朝方、8時スタートでしょ。このままガチガチに凍るってことだよ。だから相当難しいよ。わかる？わかります？だから、ふかふかのパウダー雪でみんな地面を荒らして、そのまま長時間の小雨で、が染み込んで、こういう形状になっちゃって、その後、氷点下で固まるっていうことだから、こけたら痛いよ、明日の朝。その代わり難しいのが好きな人は、すごく美味しいんじゃない？カービングでさ、カービングしたい人って、大抵その、綺麗に流した、斜面が好きじゃん。でも、カービングでデコボコ、これはなかなか、チャレンジ精神、そそろがれるな、っていうことにチャレンジしたい人は、明日ね、朝、おすすめだよ。で、吸い取るでね、多分ね。ほら、これ見て、これ。
これ見えます？映っとる？カメラで映っとる？映ってます？こういうのがそのまま固まるんですよ。うん、これをカービングする、うん、いいんじゃない？縦ずれというね技を使って試してみたらどうでしょうか。僕はスキーでしかできないけどね、ボードでは無理です。はい、ということでまたアップしますね。はい、チャンネル登録よろしくお願いします。バイチュール。